宮崎の方々が入ってまいりました。この方々ちょっと面白いですよね。あのご場内の皆さん、この方々はよく見てください。長崎を代表する方々です。梶屋町ですからね、出汁が刀鍛冶なんですよ。いや、7年に一度です。よくご覧ください。この町は江戸時代の出来梶屋町と今梶屋町が合併して梶屋町になったのですね。で、飾り出汁はですね、三条殿下が、火を空の底に振り下ろします。三条殿下、刀鍛冶としては大変有名なんですよ。飛んでたみたいなの。また口を向けてくれますか。相手に手を打つ者がいない。そうすると稲荷明神が、まあ、狐となって相手を打ってくれた。
ですね、130年、長島太一のところも110年、はい、鞘織の平野さんのところは160年かそこらでしょう、はい、それから力頭 の中野屋パテも100年近い、100年以上とか100年とかいう店がどろどろと伝統的な商店街ですよ。だからまあ貫禄がある。スマートな踊り子さんですけど、7人ですからね、300キロ以上ですよね。大変だと思います。皆さん写真撮ってください。ここが。神様を乗せて、生きた神様を乗せてください。その前に現在天女、長男の山下さんの色、一晩で内側になって愛を見たという、その方の代表的な。神様と一年生の山下純さんが、唯一の女性の神様、の皆さんが入ってきましたね、はい、いやこの街はね商店街の街ですからね、呉服屋さんもありますしね、大変お綺麗でいらっしゃいます、ね、スタートの方が、あなたのこの仕事の仕事が上の方ですね、はい、今のワッキーでいやお綺麗でいらっしゃいます、これは大さんの宝物です、Thank you.
しいです、まだ。
られますけど、時間の関係があって。Thank you.
まあ、将来仲裁をすると先から若い頃からもっと下に違いない、そういう所作が見えますよ。後でご覧ください。Yeah!
第5番、福山市の皆さん、力振り絞ってのね、生町を見てくださいました。